今日は8月ですよね、曲が、日本の曲で浜辺の歌を持ってきました。ちょっと最近ね、いろいろ新しいめの歌とかポップスの曲とか多かったので、ちょっと複雑なメロディーがあったりしたんですけど、ちょっとぐっと時代が古くなって、浜辺の歌を今日はやってみたいと思います。大正5年の発表ですね。1916年に作曲された曲です。で、なんか作曲者の、成田為蔵さんという方の作曲なんですが、学生時代に作った曲のようで、東京音楽学校、今の芸大の学校の中で発行されてた雑誌に林古慶さんという漢文の学者の方が詩を書いて載せたんですね。でそれに学生さんが応募して作曲練習用の課題みたいな感じでその雑誌に載っていた歌詞にいろんな学生さんが歌をつけたらしいんですけど、結局今歌い継がれてるのがこの成田為蔵さんによる作曲の浜辺の歌です。もともと浜辺っていうタイトルだったらしいんですけど、浜辺の歌っていうことで今、歌われてますね。で、一応2番歌詞が、お渡ししてる2番までで、実はその林古慶さんが作ったの4番まであったそうなんですね。でもなんかこれ詳しい方も多いと思うんですけど、なんかその出版される時に3番4番をミックスしたちょっと意味の通らない歌詞にされてしまったということで、それで3番をつけられたので、なんかすごくそれで歌われるのを古慶さんが好まなかったということで、カフェでも1番と2番だけで歌いたいと思います。はい、じゃあ一回一緒に行ってみましょうか。前奏が特にメロディーのある前奏がなくて、いきなりタタタタタンタタタタタンで始まりますね。じゃあお願いします。明日繰り返しです。最初から。1、2、ゆうべありがとうございます。すごく声はよく出ていますね。で、8分の6拍子、1、2、3、4、5、6でちょっと伸びすぎちゃうところもあるので割とさらっといきましょう。もう一回いきましょうか。伸びるところ伸ばしすぎないようにしっかり1、2、3、4、5、6ちっちゃな3拍子を2回ずつ感じながらいきましょう。一回お願いします。明日
ちょっと2番が入る前にどこかなちょっと迷っちゃうと思うんですけど、1番の「貝の色もたららら」までで楽譜の一番最後ですね。そこまでこうちゃんと構想を聞いてもらって、でまた新たに「タカタカタンタカタカユー」っていうふうに入りますので、とりあえず最後まで曲が終わったのを、聞いてください。そこまで待って、ちょっとその最後の構想ドファソラソのとこだけ弾いてみてもらってますか。ララララララ、これがまあ一番の終わりですね。ここまでまず待ってください。でタカタカタンタカユーですね。それで多分その音が伸びすぎてしまうというのちょっと関係があると思うんですけど、やっぱり語尾が重いとちょっとやぼったい感じになっちゃうんですね。特に気がついたのがページが違うな。風の音よとか「よ」ってそんなにこう目立つ言葉じゃないですよね。風の音よって風の音よじゃないですよね。でそこがやっぱりなんか楽譜で見ると給付もないのでこう四分音部分伸ばしたくなっちゃうんですけど「風の音よ」なんか歌い方優しく歌うことでちゃんとこの軽さって表現できると思うので、長さは同じでも、そういう語尾の最後の方を「って押さないようにとかすると軽い感じが出てくるのかなと思います。アンダンティーノ、少しねこうちょっと早めなアルクのより早めな感じで、もう一回だけ、最後一回歌ってみたいと思います。じゃあお願いします。明日とっても声が出ていてすごい素敵でした。じゃあこの曲は今日はこのぐらいにしますが、9月にチラシ挟ませていただいたんですけど、カラオケでカンツォーネっていうのを鶴見のリハーサル室で、ちょっと新しいイベント始めようと思ってもそこでもやりますので、もしよかったらまだ歌い足りない方はそちらにも歌いに来てください。はい、じゃあこのまま続けて、イルモンド限りなき世界を歌いたいと思います。これは前回から続いてですね、前回も1回歌ったんですけど、ちょっ
っと今日初めての方もいるので、イタリア語の歌詞の内容だけちょっとさらっと読んでみたいと思います。日本語訳したものですね。いや、今夜僕はもう君との愛のことについては考えない。僕は周りを見るために目を開ける。僕の周りではいつもと変わらず世界は回っている。かろうじて芽生えた愛とともに、すでに終わってしまった愛とともに、喜びとともに、僕のような人間の苦しみとともに、宇宙の中で世界は回っている。おお世界よ、イルモンドのところですね。おお世界よ、今だけ僕は君を見つめる。君の沈黙に僕は迷う。僕は君のそばで何者でもない。世界は一瞬たりとも止まらない。いつも昼の次には夜が来て、また昼が来るという、内容の歌です。じゃあ、前回歌って大体歌えている方もいると思うので、皆さんで一緒に行ってみたいと思います。じゃあお願いします。直しましたっけ。ララララララ、一番終わりのラララのとこだけちょっと時々音を間違う方がいるので、ちょっともう一回練習しましょう。ラに入ってからジョルノエディルジョルノベラで2番カッコからいきますね。のラから123ラ
ターンになりましたね。はい、じゃあイタリアのところだけもう一回いきましょうか。オモンドからですね。じゃあちょっと私そこは感想になるのか。じゃあ感想で「すべては彼方に」の歌詞のところの感想からいきますね。どうぞ。イタリア語で「オモンドソルタントデソイオティグオルド」大丈夫そうですかね。もう一回じゃあちょっと私歌わないで皆さんの歌を聴くので、皆さんだけでもう一回イタリア語言ってみましょうか。すべてはのところのじゃあさっきと同じ感想から入ってもらいます。聞かせてもらうとちょっといろいろ指導ポイントが見えてきますね。じゃあまず最初から、少しずついきますね。オモンドソルタントデソイオ、なんか子音が入ってない音ってこれイオって両方母音ですよね。ちょっと滑りやすいんですね。なんかちょっと焦ってソルタントデソイオディって入ってしまう感じなので、一個一個の音にソルタントデソイオティグアルド、アデソっていう、そうちゃんと言い切ってからイオティグアルド、イオティからで文章になってるんですね。僕は君を見つめる、グアルドって見つめるなので、ソルタントアデッソイオティグアルド、アデッソとイオをちょっと切るように歌うと言葉がはっきり出てくるかなと思います。ソルタントデッソ今だけ、アデッソって今なんですね。今だけ、イオティグアルド、僕は君を見つめる。じゃあもう一回そこをオモンドからいってみますね。じゃあもういきなり入ります。1、2、3、4、オモンドソルタントデッソイオティグアルド、そうそうそう、イオティグアルドって結構僕はってすごい強調なので、アデッソよってアデッソのなんか語尾みたいにいかないで、そのイオ
アデッソよじゃなくてアデッソイオティグワールド、僕は君を見つめる、その感情をもうちょっと入れましょう。いいようにもう一回いきましょうか。思うから123Omondo soltanto adesso io ti guardo nel tuo silenzio io mi perdo でその後なんですけどsono niente accanto a te、で音符がすごく長く続いてますよね。低い音で、これ楽譜に書いてあるからって最後まで伸ばさなくていいので適当なところで切ってください。まあね、合唱曲とかだったらみんなここまでとかあるんでしょうけど、こういうポップスの曲はね、ある程度こうちょっとメモ書きだと思って楽譜は、あとはこう歌いやすいようにご自分の感情で言っていただければいいので、多分ここまできっちり伸ばしてしまうと息も足りないし、低い音なんで音も安定しないでスーッと自然に切って、あと伴奏を聴くような感じでこう次のフレーズまで待っててもらえればいいので、そのニエンテからいきましょうか。じゃあ12341って入りますね。12341sono niente accanto a te il mondo non si è fermato mai un momento で、さっき思ったのが、ちょっと言葉がうまく入らないのもあって、すごくちょっとぶつ切れになるんですね。Non si il mondo non si fermato mai って感じになってくるので、もうこの曲のテーマってすごくもう宇宙的ですよね。規模大きいので、なんかそういうイメージ、一個一個の音符を歌ってますって感じにならないで、ここはその地球が止まらない、一瞬たりとも止まらないって歌ってるので、毎モメントその一瞬も止まらない、こうなんかフレーズ全部こう丸くつなげる感じでNon si è fermato mai un momento、ちょっとこうレガート心がけて歌ってみてください。じゃあもう一回Il mondo、今止めたところの、右側のページの2段目のIl mondoからいきますね。123Il mondo、 大きなフレーズで Non si è fermato mai un momento、 次も La notte segue sempre il giorno ed il giorno verrà、 そうそう、少しいい感じがしてきましたね。で、今良かったかと思うんですけど、La notte insegue sempre il giorno かな。このジョがちょっと伸びすぎちゃう時があるので、giornoじゃなくて giorno、ダンラン下がってノーで伸ばす。E il giorno verrà、La notte その夜はインセグエ後を追いかける、センプレいつも、いるジョールノよく出てきますよね、お昼、今日歌うこの後のオーソレミオも出てきますけども、言葉違いますけどナポリ語でですけど、ジョールの昼で、ベラ昼が来るでしょう、ちょっとテーマが大きいので、こうフレーズも大きく捉えていってみましょう。じゃあもう一回「Il mondo」、今右ページの2段目からいきますね。123Il mondo non si è fermato mai un momento, la notte insegue sempre il giorno ed il giorno verrà。 レガートでララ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 ラ
最初のところですけど、なかなかこうねみんなで歌うって難しいんですけど、まずは、みんなで一緒にいきますね。出だし「あー」っていうのもためらわないで、隣が歌ってないからとかじゃなくて、自分のペースでここって思ったら出てくださいね、皆さん。もう一回、じゃあ一番最初は「タラララ」からどうぞ。そうそう、今最初に出た方 OK です今のように。そう、もう一回いきましょう。休符使わないで、あえて音符ですごくタイで伸ばして書いてあるんですけど、それは本当にね、この拍の数に合わせるだけで書いてあるので、しっかりそこまで伸ばさなくちゃっていうとこないので、適当に綺麗なとこで切ってください。あー、月の「つ」が、ずれないで入ることが大事。次も「太陽も」軽く切ってしまって、あとは伴奏を聞いてもいいので、前と変わりはしないのにまで伸ばしてしまうとかえって重くなるんで、になぜか私を冷たく照らすもそうですね、照らすまで伸ばすとちょっとすごく重たくなるので、照らすっていう、そう休符を使ってここまでって決めるほどでもないしっていう感じで、その楽譜きちっと決まってる感じではないので、そこは自分でここだっていうそれぞれのセンスで、自然に消えるようにしてみてください。でここもう音符を歌ってしまうとこう感じがなくなるんですよね。まず言葉をよくしゃべる練習して「あー月の光も太陽も」、これがよどみなく言える。ちょっとしゃべってみましょうか。あー月の光も太陽も前と変わりはしないのになぜか私を冷たく照らす。で今皆さんそんな変な音歌ってないので、自然にこう覚えたメロディーに乗せて「あー月の光も太陽も」っていう感じでこうさらっとこうなんかこう考えてしまうと詰まってしまうんでしょうね。さらさらっとここは言ってください。もう一回前奏から入りいきましょう。お願いします。恋の幸せも恋の苦しさも恋の虚しさもすべてが彼方に消えてゆく。Oh no 限りない世界よ、いつもお前だけ私を見つめて
ね、こうなかなかこう皆さん聞き合ってしまって進めないみたいなところありますね。どなたかお一人かお二人でこう最初の部分「あー」のところ前に出て歌われませんか？私も隣で一緒に歌います。最初のその3段と、あと「恋の喜び」のところと2人ぐらい出てきてくださるといいですね。あとの「おもんど」はねこうみんなで気持ちよく歌えると思うので、ちょっとマイペースで最初の部分歌ってみたい方、2人とか3人でもいいんですけど、どなたかいかがですか？目がありました。次のメンバーチェンジして「恋の喜びも」のところ歌ってくれる方いませんか？あ、マイク前でどうぞ。もしいなければ奥村さんに次の「恋の喜びも」歌っていただきます。いいですか？はい、じゃあ、ここまでソロで歌ってもらって、じゃあ「おもんど」からみんなで入りますね。はい、お願いします。はい、では、早速なので、オーソレミを練習しましょう。一応今日1回目なんですけど、この曲は皆さんもうねご存知だと思います。この曲も、結構年代としては古くて、
1898年作曲ですね。はい。まあですね、もともとナポリ語で作られている曲で、まあ一番よく知られているのが1番の歌詞、朝の太陽の輝く日はなんて美しいんだ。ちょっと1番の歌詞の内容を読んでみますね。太陽の輝く日はなんて美しいんだ。嵐の後の澄んだ空気は新鮮でまるでお祭りのよう。太陽の輝く日はなんて美しいんだ。最初にまず自然の風景を読んでます。で後半、でも他にもう一つの太陽がある。もっと本当に美しい私の太陽。それは君の顔に輝く太陽。でそれで1番終わりですね。でこの曲が、1番2番3番ってありまして、言語がで1番が朝で2番が昼なんですね。で3番が夜っていう、そういう時間の流れがあって、その間ずっとこれ恋人の窓の下で歌うセレナータみたいな感じなんですけど、セレナータって普通夜なんですが、この場合も朝から朝昼晩とずっと待って歌い続けているっていう感じで、昼の内容を読みますね。あなたの窓ガラスが光り、一人の洗濯女が歌う。そして洗濯物を絞ったり引っ張ったりせわしなげに動き、仕事ぶりを自慢しながら歌っている間もあなたの窓ガラスは光る。でも他にもう一つの太陽がある。もっと本当に美しい私の太陽。それは君の顔に輝く太陽。これが2番で、そのまま時間が経過して夜になります。夜になり、太陽が沈み、私は悲しい気持ちに襲われる。窓の下に私はとどまる。夜になり、太陽が沈む。でも他にもう一つの太陽がある。もっと本当に美しい私の太陽。それは君の顔に輝く太陽。っていうので、よく知られてるのが1番の歌詞でパーッと明るいイメージなんですけど、だんだん3番になると割と暗い感じのイメージになってきますが、今日は日本語も1番の内容を訳した日本語詞と1番のナポリ語の詞で歌ってみたいと思います。じゃあいきなり全員一緒でいきましょう。はい。じゃあまず日本語の歌詞からですね。お願いします。青き空は
ちょっと止めてポイントを言っていきたいと思います。じゃあまず日本語で、歌はもうねバッチリなんですけど、最後の1番括弧に入って「愛しの姿よ」もうちょっと止めましょうか。ちょっと早く行き過ぎな感じがするので、もうちょっと伸ばしたいかなという感じで、2番はねすごく派手に高い音で伸ばすんですけど、1番も一応曲のこの締めくくりなので、もうちょっと「愛しの姿よ」じゃあもうちょっと上から「されどなお」あたりからいきますか。で今皆さん同じ感じで合わせて歌っていただいてますけど、この「されど」もこうテヌートの印がありますよね。で今ぐらいかなりたっぷり歌っていただいても大丈夫です。じゃあいきなりいきますね。されどなお輝く麗しの光よ、その光こそ愛しの姿よ。はい、ありがとうございます。今ぐらい伸ばしていただけると落ち着くかなっていう感じですね。もう一回じゃあちょっと皆さんだけで日本語で言ってみてもらっていいですか。じゃあ前奏からお願いします。日本語ならではの難しさってあって、イタリア語はねもう言葉と音が一緒になって作曲されてるんですけど、ちょっとそこに無理に日本語を合わせると文字が足らなかったり逆に文字多かったりとかするんですけど、ちょうどページの変わり目「晴れ晴れとひ」ってここどうしてもやっぱり、ね、光っていう 3つの言葉だと音符が4つあるのでどっかを合わせないといけないんですよね。晴れ晴れとひですね。この伸ばしのところひだと思って歌うと、割とねこういうところがなかなかうまく歌えなかったりするので、晴れ晴れと光さす、から文字をあいうえおのいがそこにちゃんとあると思って歌うと綺麗に乗っかるかなと思います。もう一回じゃあそこからいきましょうか。ちょうどページの変わり目で「晴れば」からいきますね。1と2と1「晴れ晴れと光さす」どうぞ、そんな感じで、でもそこだけですかね。あとはだいたい1音符に1個ずつ文字が対応して歌いやすくなってますね。
はい、では、今度ナポリ語なんですよね。結構その辞書に載ってないので意味を取るのが難しいんですけど、まずタイトルで「オーソレミオ」ってあるじゃないですか。で「オー」っていう簡単詞だって私も子供の頃思ってましたけど、これ違って点があって「オー」ってこれ定冠詞なんですね。イルソーレなんですよね。でナポリ語ってそういうのあって、そうここは「オーソレ」って書いてありますけど「オーソレミオ」ただ「私の太陽」っていう「ああ私の太陽」っていうとそこは間違いなんですよね。簡単詞ではないので、でちょっと最初の方から、ちょっと意味を考えつつ言ってみましょう。「ケベッラコーサ」ベッラは美しいですね。で「ケ」で「ケ」はまあその簡単のような意味があって、なんて美しい。Che bella cosa na giornata è sole。 ユルナータとか辞書で引いてもイタリア語の辞書だと載ってないと思うので、さっきジョールノって出てきましたよね。限りなき世界で、まあそれユルナータへその日、太陽の日ですね。お昼間の日がジョールノがユオールノみたいな感じになるんですね、ナポリ語だと。でウナジョルナータエソーレ、その太陽のその日は、太陽の昼はっていうはなんて美しいんだ。もう一回じゃあそこのフレーズ「ケベラコーザ」がその太陽の美しさをこの褒める気持ちを持ちつつ言ってみましょう。いきなりお願いします。1と2と1。ケベラコーザナユルナタエソーレ。で次がナリアセレーナ。アリアってこの空気ですね。でセレーナはこう澄んで美しい、澄んで綺麗な。ナリアセレーナドッポナテンペスタ。テンペスタが嵐で、ドッポが何々の後の過ぎ去った後ですよね。ドッポナテンペスタで、ここちょっと続くので難しいんですけど、息あんまり使いすぎないように。ナリアセレナドッポナテンペスタ。もし一息で歌えればいいんですけど、ちょっと苦しい方は、音楽できるとドの後で吸っちゃうんですよね。ナリアセレナドポって吸っちゃうとドッポっていうのが一つの単語なんですね。何々の後で後のなので、できたらこの間で切らないようにナリアセレーナ澄んだ空気ドッポナテンペスタとか、ちょっと切る場所、日本語の場合はそこで切っちゃっていいんですけど、イタリア語になるとそこで切れないようにちょっとこう息吸う場所をずらす必要がありますね。じゃあ、ナリアセからいきますね。1と2と1。ナリアセレナドボナテンペスタ。で次がペラリアフレッシュか。空気は、とてもフレッシュ、とても新鮮で、パレジャナフェスタ。フェスタってお祭り、そのもうお祭りのように、すでにお祭りのように、ケベッラコーサ、なんて美しいんだ。ナユルナータエソーレ、この、太陽の日は。でまた同じ言葉で締めくくりますね。じゃあペラリアフレシカからどうぞ。1と2と1。ペラリアフレシカパレジャナフェスタケベラコサナユナタエソレ。で次がマでもしかしですね。ナートゥソレ。ナートゥって、標準イタリア語で言うとアルトロなんですね。他の、それがナポリ語になるとアートゥ、ちょっと簡単になっちゃうんですけど、アルトロがナートゥ。ナートゥソレでも、他の別の太陽がある。キューベッロ。キュー
ューも、標準イタリア語だとピューなんですね。 P のそれが CH に変わって Q。 なんとなく聞くと似てる感じがするけど文字にすると全然違って、ピューベッロイ、キューベッロイね、とっても美しい別の太陽、おそれみよ、私の太陽、スタンフロンテアテ、フロンテっていうのがその君の顔ですね。フロンテ、君の輝く顔に、輝く。でおいねっていうのは、まあ、すごく意味強めてて、本当にそう、本当に美しいっていう、キュベッロおいね、じゃあそこ行ってみましょう。モノトゥから最初、レの音、1と2と1、モノトゥソレキューベロイネ、オソレミオスタンフロンティアテ、オソその人の息の続く限り伸ばしてもいいかなと思いますけど、フェルマータがそれぞれの息の長さに合わせてですね。じゃあもう一回最初からナポリ語ケーベラ続けていきましょうか。じゃあ戻った感想からお願いします。まだもうちょっとありますね、時間。モノトで結構こう伸ばしますよね。で、ここから急にこう動き出すというか、結構溜めて溜めて、でこの装飾音はあんまりダラダラっといかないで、ここからこうダラーンって結構メリハリつけていってもらえるといいかなと。ちょっとでも難しいんですよね。音符でいくとドのシャープラドラーン、ここちょっと練習しましょうか。割と素早く素早く降りるんだけど、ちゃんとやっぱり2つの音が聞こえてほしいんですね。失敗するとなんか下の音だけで言ってしまうことが多いので、まずちゃんと装飾音符もちゃんと音として歌って、で、その上の音大事にしながらソレですね。でその後もちょっと2回ぐらいキューベロイネのシソありますよね。ちゃんとこう引っ掛けるのを失敗しないようにキューベロイネ、意
ちょっと練習しましょう。キューベンロイね。キューベンロイね。次もオソレミオスタンフロンテアテ。そうそう、割とこうなんかやってるつもりで実は声になってなかったとか結構レッスンで聞くとあるので、よく聞いてその細かい音符「じゃあそこからもう一回最後までいきましょうか。1と2と1。いいですね。で最後の音もスタンフローを結構伸ばしたいので結構強い声とか高い音って割と息いっぱい流しちゃって息足りなくなる方多いと思うんですね。逆にフロー自分の方にこう飲み込む感じで息止める感じでいくと割と安定して強い声で長い音が出るので、ちょっとそれ試してみましょうか。息を吐いていくんじゃなくてこっちスタンフローって息止める感じ、ちょっとイメージ持ってみてください。じゃあ2番カッコ入ってすぐスタンフロンテアからいきますね。1と2と1スタンフロンテア息止めてスタンフロンテアはい、ちょっとそれまた試してみてくださいね。はい、じゃあ最後あともうちょうど1回通していいぐらいの時間になったので、1回じゃあお立ちください。もう体も結構自由に動かしているので思いっきり声を出して最後歌っていってください。はい、じゃあ日本語とナポリ語と通して最初からいきたいと思います。お願いします。So
疲れ様でした。